これは J アラートの実際の緊急放送システムです。東京の視聴者の皆様へ重要なお知らせのため、通常の番組を中断することになり、申し訳ございません。ロングウェイと呼ばれるロシアのテロリスト集団が東京で日本に宣戦布告し、サイバーセキュリティを破壊しようとしており、私たちのインターネットを完全に危機的なものにしています。このような状況が安全でない場合は、助けてと言って外に出たり邪魔したりしないでください。あるいは手で SOS のジェスチャーをすることもできます。生き残ってください。